私のダンス良くなってる。でもなんか途中でさ、なんか緊張なのか何なのか、なんか変な動きを多々してしまったと思う。うん、ちょっと楽しかった、ありがとう。まあでもちょっとまあ反省は置いといて、でも今日は本当に皆さん生誕祭来ていただいて、配信も見てくれてありがとうございました。当日に公演ができるとは思わなかった。本当に何回も言うけど、うん、ありがとう。っていうかさ、ひまたぎ配信したからさ、なんか同じ日と思えんのよね。今日が同じ日だと思えない。ありがとう。あ、タワーありがとうございます。ギフトなどなどありがとうございます。なんかたくさんレスする場所があって困ったっていうか、なんか（笑）どこにレスしようみたいな感じでした。はい。どこにどの順番にレスしようと思って、うん、忙しい。であとカメラの向こう側にも見てくれてる人がいて、そう、ちょっと小島ニアだらけでびっくりした。ありがとうございました。幸せな一日になりました。本当にありがとう。なんか SNS とかでも結構おめでとうの言葉をもらってて、それを一つ一つ見るたびにね、なんかね、誕生日いいなって思う。こんなおめでとうって言われること、何もしてなくてよ、何も結果を残さなくて、例えばなんか試合に勝ったとか、なんだろう、なんかに合格したとか、そういうのじゃなくて、ただ私がこの世に生まれた、26年前に生まれたっていうさ、その事実だけに対しておめでとうって言われてるってさ、すごいことだよね。何もなんかこう、なんだろう、私別に試合に勝ったわけでもないしさ、結果をさ、今日は何も残してないんだよ。何も残してないって言ったらだけど、受験合格とかじゃないんだよ。もう本当に私が存在しとるっていうことで、みんなが生まれてきてくれてありがとうっていうお誕生日おめでとう、存在自体ありがとうって言われてるんだよ。うん、そんなの相当幸せじゃない。本当にすごいことです。確かに親にも感謝する日だね今日は。てなわけで、ちょっとスタンドフラワーのお花をこのね、愛護寺温泉の桶に入れてきました。
てみて。ね、手紙がみちゅさんでした。びっくりでした。あとスタンドフラワーに刺さっていた紫とオレンジのバラです。バラ、これサーモンピンク、こんな色のバラあるんやね。バラじゃん、バラじゃん、バラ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 では、バラだ。こんな色のあるんですね、すごい。これはスタンドフラワーのお花の一部。で、桶にさ、タオルがかかってあってさ、めっちゃ温泉をさ再現されてて、このタオル、うん、本当に面白かったんだけど、めっちゃ笑った。マネージャーさんに今年の愛子のスタンドフラワーすごいよって言われて、写真見せてもらって、そしたらえ、なにこれってなって、で実際公演終わった後見に行ったら、こんなことなっとったんやってなって、愛子寺温泉が作られてましたそう、温泉さながらのスタンドフラワー、めっちゃ素敵でした。ありがとうございました。もうこうやって準備してくださった皆さんに感謝でしかないです。横断幕だったりとか、あとはこれだけじゃなくって、これだけじゃなくてさ、よいしょよいしょ、これも持って帰ってきたよ。花冠、めっちゃ可愛い。なんでいつもさ、こんな可愛いのをさ用意できるの？どこに頼んだらこんな可愛いさ、ブリザーズドフラワーの花冠をさプレゼントしようって思ったの？すごすぎる。私は分かりすぎてる。ありがとう。天才だ。もう超好みなんだけど、どうしよう。私の好みすぎて大好きだよこれ。センス良すぎ。しかもさ、面白かったのがさ面白かったのが、ブーケ花束見た時に本当にちょっと笑いそうになっちゃって、これ私がちょっと前にショールームでさ、こういう花束が欲しいですって、なんかワンホン花束みたいなのをさ、こういうのがいいかもみたいな、こういうの可愛いよねってさ言ってたからさでもまさか本当に花束でくれるとは思ってなかった。みんながめっちゃ嬉しい。さすがすぎる。すごすぎ。しかもなんかペンライトカラーっていうのが、またそれがファンの皆さんっぽいなって思って、あ、え、なんか引っ張った。あ、いいんだ。しかもね、これね、フライヤーも、お誕生日おめでとう、ありがとう、ペンライトカラーで、
ちゃんが乗っとる。もう本当に可愛い、泣きそうだった私、レオちゃんと思って。でもレオちゃんこんな可愛くないよ実際のところ。本当になんでフライヤーに乗ってるの、可愛いんだけど。で裏側これって知らんかった、私が夢売り演じた時。ありがとうございます。もう素敵すぎる。またツイッターじゃなくて X のヘーター変えないと。私毎年ね、毎年ヘッダーを変えてるんですよ SNS の。その年にいただいた花束と花冠をセットしてる。やっぱごま油の匂いする。なんかここの下に寄ったらごま油の匂い。なかなかここに匂うことないよね。よし、お誕生日ありがとう、おめでとう、ありがとう。いい匂いするごま油の。なんかお腹がすくんだけど、これによったら素敵。幸せをかみしめてる。今日誕生日でよかった今日誕生日でよかった。なんか普段来られない方も平日だったのに来てくれてめっちゃ嬉しかった。やっぱ土日じゃないと来れない方とかもいたので、配信で見るねとか、ちょっと行けないみたいな方もいたので、それはちょっと残念だけど、でも頑張って来てくれた方も今日はいて嬉しかったです。花冠いいでしょう。これなんかポロポロ落とさないように気をつける。なんかねちょっとでもねグッってやったらね、こっちとしてってやったら取れるんです、お花たちが。だから気をつけて扱わないといけません。今日ずっとニコニコでしただってみんなに生まれてきただけでおめでとうって言われるもん。生まれてきてくれてありがとうって言われおめでとうって言われる日にニコニコにならないわけがない。ありがとうございます。ちょっとお花は枯れるまで大事にしたいと思います。嬉しい すごいね。これに入れたのは、まあ、なかなかナイスだと思う。一見何かわからないけどお花が桶に入ってるんです。部屋に飾るよ。でさ、12月じゃないや、いつだっけ、生誕 T シャツ着るのが
名探偵が1月20日のリアルお話会インテックス大阪なので、このこれと一緒に、の花冠と一緒に名探偵行きたいと思います。髪型とか、まあ、他の着こなしは楽しみにしててください。これとこれめっちゃ色合いが合う。かわいい。色合いが大人っぽい。かわいい。嬉しい。やっぱさすがだね、小島ニアは。分かってるよ、私のことを。本当に分かってる。なんかさすがすぎる。私のことをちゃんと見てる。もうちゃんと私が教育してる。いやでも本当、来てくれてありがとね。公園気をつけて帰ってね。今日泊まりかな、今日来てくれた人は。配信でもありがとね。教育、みんなのことを子供みたいに教育してる。最高。うん、タワーありがとう。なんかこの夜配信もいっぱいタワーをもらってありがたや、ありがたや、ありがたや、ありがたや。そっか、みんな暖かくして風邪をひかないようにしてください。うん、お腹痛くないよ、私は大丈夫。お手紙どうでした？なんか変だったかな、長かったかな。もう一回読もうか。みちさんに依頼したのすごい意外だった。スタジオ公演はね、本当にね、花だれよりね、ハード、レベルハード、レベルがハード。誕生日おめでとう、ありがとう。もう眠くなってきた。もう早い早い、もう安心して眠くなってきた。タワーありがとね。キャンドルいい匂いだったよ。なんかすごい緊張した今日。なんでだろう、鼻だれ、僕対鼻だれは今までやってきたけど、あの生誕祭私は初だったから
私リオツンと11歳も年離れてるんですね。ちょっとびっくりした。びっくりすぎる。そうだよ、私担任の先生でもおかしくない。で15歳って言ったら中学3年生、中学校に26歳の先生いるもんね。怖っ。まだ20代。まだ20代でもあるけど、26歳は世間的にはめっちゃ若い。でもアイドルとしては結構あれだよね。まあ確かに。ゆきりんさん、ゆきりんさんがすごすぎる。ゆきりんさんはすごすぎる。本当にもう本当にすごい。だって公演出てるんでしょ。もうなんかいろいろお仕事、メディアとかも今出ながらすごすぎる。しかもなんかさ、あれ踊るじゃないですか、激しいダンスとか。すごすぎる、すごすぎるよ。ネモハモ、そう、ネモハモルーマーとかさ、あとあの元カレですとかさ、うん、やばい、本当にもう尊敬。尊敬です。ゆきりんさんの YouTube 見させてもらってます。なんかいろいろとやっぱ同じ、なんかまあ私はまだ30代ではないけど、ゆきりんさんはまあ30超えられて30いくつかじゃないですか。でやっぱその見え方が違うのかなと思って、なんかこういろいろ勉強させてもらうみたいな感じで YouTube 見るんですけど、全然面白くて見てるんですけど、なんかそういうこと考えるんだとかって思ったり。へーってなることがありますね。こんばんは。
でも最近やっぱでもアイドルでもプロのスポーツ選手でも結構なんか年齢が伸びてきてるような気がするよね。気のせいじゃないよね。なんかそのなんだろう、年齢性別にとらわれないみたいなさ、なんかそういうのが結構ある気がして、すごいな。サラリーマンの定年すらね。でもだから多分結構もう10代とかってあれですよね、貴重な存在じゃない今。もうほとんどもう20代以上な気がする人口。なんか今の人口はなんとなく40、50、60の方が多いと思います。だからいろいろとこう寿命が伸びていっていろんなものの、じゃあ私もちょっとそれありがたいですよね、26歳だから。それはありがたいです、アイドルをやってる身としては。いろんなアイドル寿命が伸びたりするの。そう。少子化ですね。トナカイがめっちゃおる。ありがとう。タワありがとう。昨日の分もってさ言ったじゃないですか、タワーお礼しますって。昨日じゃないんだよね。昨日じゃなくて今日の話なんだよね。びっくりする、ジュニアさんなんか日付変わってないもん。でもさ、でもやっぱね、いいね。それなんか全然誕生日は忙しくていいや、全然寝不足でいいや、楽しい、幸せすぎる。みんなも疲れたんじゃない、寝落ちしてました。みんなもさ、だってひまたき配信見たりして、でなんか公園行く準備とかしたりして、夜遅くまで公園あって、で私の今の配信見てたり、みんなも大変でしょ。私はね、ちなみにね、レッスンが入ってたんですよ、公演前に。今日のスタジオ公演とはまた別のレッスンが入ってて、なんで公演前に入れるんやって思ったんですけど、なんかそこしか、今日の午前中しか入れられんかったらしくって、だから今日はよく働いてます。で明日集合時間は遅いけど、集合時間遅かったっけ、けどお仕事があるので、何時だ、ほうほうほう、明日はもうまたお仕事がありますので。
このまま寝落ちせずにお風呂にちゃんと使って寝ます、はい、誕生日おめでとう、ありがとう。このショールームはこの背景はいつまで続くのかな。ででバラ。ほれ、時計はねついてない、取られとる。オレンジバージョン。なんか歯が多いな。あ、タワーありがとう。バラでお礼を。ちょっとこれ多い、歯が、葉っぱが多い。これは長い、これはちょっと長い、ちょうどいいのが。オレオレとオーレを書きましたか。書けてないです、そんな回転早くない頭。バラの、バラの巣の。バラ園。みんなこうやってペンライト振ってるんでしょ？オレンジと紫を。あ、行こう。あ、そういえばなんか
アンコール前にさなんか言ってたよね、みんなじゃないわ、なんかあれなんて言ってたかちょっと気になるから明日配信見よう。なんか甘いもの食べたくなってきた。あ、そういえばそういえばあのね、今日誕生日だったからね、サプライズでみんなからケーキをもらったんです。そう、昨日私がさ、リマタギ配信の時にさ、ケーキじゃなくてバウムクーヘンで代用したじゃないですか。本物のケーキが家にやってきました。嬉しい。じゃーん、本物のケーキ、本物のケーキってなんか面白い。あいこ、ハッピーバースデー。これを公演が終わった後に本当にふーってしました。おめでとうって言われて白飛びしてる。大きなケーキ可愛いです。でもこれ一人で食べきれないから、みんな私の家に来ていいよ。あーこっとはいけないので、ありがとうございます。おいでみんな私のお家に。あ、メンバーのみんなだからね、メンバーの。私の住所は教えられません。あの皆さんにはお家は教えられないので、すみません。嬉しい。明日のお仕事終わったらちょっと落ち着くので、いや落ち着きはしないか、落ち着きはしないけど、あ、落ち着き、ちょっと落ち着く。落ち着かないな。10日はサンタで福岡だし、11日はちょっと大事なお仕事があるし、うん、頑張ろう。ありがとうございます。
確かにとっても素敵だった、ありがとう、お誕生日おめでとう、ありがとう。おいしい。明日は僕隊か。年末まで忙しい。あ、でも途中ね、ちょっと余裕ができる時が。おめでとう、ありがとう。嬉しい。これずっとつけとこ。なんか暗い？ねえねえねえ、あれ何言おうとしたっけ、ど忘れした、ど忘れした。あーそうだ、思い出した、あのフフフ、配信は23時に終わっても大丈夫ですか？あ、お水が出てきた、危ない。まだ続けてほしいっていうなら12時までするけど、12時までってさ、続けてほしいよね。
だよね。じゃあ分かった。ちょっと12時までは無理だけど、11時11分までにするね。私が生まれたのは10時51分です。なのであと1分で本当に26年間生きたことになります。おぎゃーおぎゃーってなるまであと30秒。25秒、20秒、15秒、10秒、もうすぐ26年前私が生まれてきます。5秒前、4、3、2、1、おめでとうございます。元気な赤ちゃんが生まれてきました。愛子じが生まれてきました。26年前、福岡県で生まれました。元気な女の子です。何グラム3000いくらだった。でも本当は12月5日に生まれる予定だったので、お父さんと誕生日が一緒になる予定だったんですけど、私がお父さんと誕生日は嫌だってごねたから2日遅れになりました。てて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 、12月5日に生まれてたらなんかいろいろ運勢が変わってたんかな。でも私はね、12月7日で良かったと思う。12127っていう数字がめっちゃ好きなんですよ、自分の誕生日。意味が分からんやろうけどなんか好きなんよ。1、なんか昔からすごい好きで、子供の時から12月7日生まれって言ってこう127って書くのがもうめっちゃ好きやったんよ。意味わからんやろうけど。だから今日生まれてよかった。しかも
あの羽生結弦さんと同じ誕生日なんですよ。だから多分私は才能がある才能がある星座じゃない、誕生日の誕生日なんだうわすごっ、イベント全部書いてある。2022年12月8日インディーズアイドルチャンピオンシップ、12月14日 FNS 歌謡祭第2夜、12月15日 EX 大衆発売、12月20日クラコン大忘年会、24日クリスマスコンサート、12月27日花だれ生誕祭、12月30日 STU48 と一緒に瀬戸内を楽しみたいんじゃ。わー、今年の始まりはサンリオでしたね。ワシントコポスト、あー舞台に出たりニコ生出たり歌唱力出たり、3月3日バズリズム、3月4日ベニューワンオンワン、3月15日息をする心発売、3月17日恋愛白書春のお隣さん、え今年の話なんだ、そうなんだニグフェスあったね、イットライブあったね、未来バトンあったねリクアはあったね、6周年コンサートあったね、試写会あったね、スーパーハイパーフラワーフェスティバルあったね、命の歌フェスあったね、山中湖、ここら辺はちょっと膝が痛かった、左膝が関ヶ原もあったね、うわちょっと7月あたりなんか左膝が痛くて苦しんでたよね。で7月29日にツアーが始まってカラーズがあってリフに出させてもらったりサマステに出させてもらったり、この日結構ハードだったな。全通福岡名古屋のど自慢出たな、アットジャム出たな、ビューティーグラフ思い出です、また BLT に出させてもらうのが嬉しいです。やっちゃーやっちゃー、全通渋谷バングミュージックフェスあったー、 NST 祭り楽しかった、 NGT さんと新潟大阪全通打ち上げ祭り、これら辺この辺は最近ですね、トップエールネオユミニーさん卒コンヒメフェスピースストック、君は何を公開するのか11月15日発売、てかこれ行ったね、行ったね、今日が生誕祭、あ臭いものだらけ、めっちゃ紫やった、これ揃えてたんだ、オーバーチェアから歌いたいまでサイリウムオレンジ、オレンジだった、これも揃えてたんだ、すごい、アンコールはアイココール、レイちゃんに
会いたいね。れいちゃんは元気かな。もうレオの話になると頭がおかしくなるので、レオの話になる時だけ頭がおかしくなる。お誕生日おめでとう、ありがとう。衣装変わっててびっくりした。あ、そう、衣装をね変えたんですよ、いろいろと理由があって。でも私好きなんですよ、今のパステルの衣装とか、あと僕恋で着てた衣装とかツイードも好きだし、好きなんですよ今の衣装ラインナップ。だから今がいい。今がいいです。また飾ろうね、飾ろうね。ギフトありがとう。よいしょ、パワーありがとう。あー嬉しい、ありがとう。綺麗すぎ。たまたまやけどこの飲み物も紫っていう。これさ、私のペンライトカラーじゃない、これ、オレンジ紫。飾ろうねー。まあ欲を言えばちょっと土日に生誕祭をやりたかったんですけど、9日とか9日とかねやりたかったんだよね、欲を言えば。だったらもっと来てくれる人が多かったと思う。また取り出したこの花束、ごま油の匂いのする花束。いい匂い。お腹すくんだけど、これちょっと近づけたらなんか食べてしまいそう。やばい、お腹すく。でも今年12月の27日にできしなかっただけ本当によかった。よかったです。もう 3年連続27日だったら私は抗議してた。私は12月27日が公演日って固定されてるんですかって。よかった、今日は。この形めっちゃタコみたいで可愛い。タコみたい。すごい。
こんな感じです。こんな感じ、上から見たら、下から見たらこんな感じ、横から見たらこんな感じ。おしょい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 成果なんだよねこれも。またうわーすごい、いい匂い、すごい。このツイードがすごいいいよね、花束にツイード、素晴らしい。クラゲ、クラゲ、みんなが飽きるぐらいに見せよう。ほれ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 、誕生日おめでとう、ありがとう。なんかさ、よく考えたらさ、これとこれ同じ形じゃないね。なんか私 OK2 つもらったあれあれ似てるんだけど生誕祭来ました、ありがとうございます。オッケーオッケーオッケー、あのさ、私あれ欲しいんだよね、あれが欲しいんだよね、夢グループさんの DVD プレイヤーあの夢グループさん知ってますか？CM のやつ、そうそう、夢グループの DVD プレイヤー、あれなんか気になるんだけどすごい社長って言って、あれ気になるんだけど普通に安い安い社長、でもお高いんでしょ、すごい社長ありがとうDVD プレイヤーが社長がなんか知らない人に説明しとくんですけど、なんかね、その夢グループっていう通販番組の社長と、なんかその助手みたいな男の人と女の人がいるんですけど、その社長が夢ポータブル多機能プレイヤーが7インチで1万円とか言って、なんかめっちゃねこんな感じで喋るんですよね。こちらの商品はこのセットで1万円
それじゃあお高いですよね。グッと下げで3000円にしました。すごい社長安いって言って、その助手のなんかなんかお姉様がこんな風に言うんですよ。そうで、この間私さ、ぼーっと見てたらさ、現れて、でなんか DVD プレイヤーの説明販売のやつしててさ、ちょっと面白がりながらもなんかちょっと欲しいかもって思ってっていうね。お、11時10分。あ、じゃあ11時10分に終わる予定だったので、これで終わりたいと思います。誕生日おめでとうのお言葉を今日はたくさんいただきました。ごちそうさまでした。ありがとうございます。皆さん26歳の生誕祭本当に楽しかったです。幸せでした。では配信終わります。13位ウミガメさん、間違えた。13位クジマスさん、12位ウミガメさん、11位カタカナのタカさん、10位おみかんさん、9位カックンワイプさん、8位ゆうきさん、7位ザンタクさん、6位アミタさん、5位ブンちゃん、4位ヒゲメガネさん、3位アンニョンさん、2位はケンケンさん、1位はイルラサさんでした。ありがとうございました。それでは おやすみなさい。ありがとうございました。またね。ありがとうございました。